はい、こんにちは、中島久美です。皆さんどうもね、お疲れ様です。ね、よく素敵なちょっと演奏をね、やってもらいまして、ありがとうございます。中島組ね、MK2、ちょっと久しぶり、何ヶ月前だかなって、ちょっと3月3日でしたね。3月3日、ひな祭り、ひな祭りって、その時ですね。っていうのでね、4ヶ月ぶり、3、4ぐらいね、っていうのでね、ありまして、今日はね、ほとんど皆さんね、ご一緒させてもらったね、メンバーっていうのもありましてですね、選曲の方ですね、もうちょっと余裕ありまして、で、さっきちょっとね、ジゴロさんにちょっとさっき取られたんですけど、これそれがいいというね、歌を選曲してきましたね。そうなんや、それがいいっていう歌、それがいいっていうね、歌で今回ね、いきますんで、はい、よろしくお願いします。中島組というね、中島みゆきさんのね、歌ばかりをね、やってるユニットで、よろしくお願いします。なぜ目をそらすかと問い
詰めて、いつからこんな風になったのか、子供のようには戻れない、強がりはよせよと笑われて、寂しいと答えて泣きたいの。中島組、ひらがなで書きまして中島組と申します。これを漢字で書いたらちょっとね、ジュースに事務所があるちょっとやばいところと間違われる。最初漢字で書いてたんですけどね、ひらがなみたいな改めまして、そこからもう今年で5年目のね、5周年ということで、まあ、うっちさんはねソロで、やってはって、 MK2 さんのね、まあ、定期的に出てはって、はい、はい、よろしくお願いします。そう、そうやったって、はい、私はあの中島みゆきさんの歌が好きで、もうカラオケ行ってもどこ行ってもみゆきさんの曲しか歌わないということで、で、あのもう一人のみゆきさん好きのあのスミさんっていう人と、ユニットピアノを弾いてもらって、みゆきずというね、あのユニットで、やっていましたら、大阪市内の、某クロスロードで出会いまして、うちさんとあの一緒にやりませんかって言われて、で、まあ、ちょっとスミさんも忙しい人でね、まず最初にあの中島組ということでやらせてもらって、で、3人でやれるときは中島みゆきずというそのものつまりでやらせてもらってますということで、簡単な自己紹介で、はい、ですから今日はね中島みゆきさんばかり本当にね、あの聞いてください。1曲目はラララと言って、健太子さんへの提供曲で、2曲目も健太子さんへの提供曲の強がりは寄せよという、2曲連続、健太子さんへの提供曲で、3曲目もあのしつこく健太子さんへの提供曲で、窓ガラスという曲は、ね、これはあのミクさんの夜会と言いましてね、東京の方でちょっとお芝居仕立ての音楽がありまして、そこで、12弦ギター弾きながらあの歌ってはるんですね。で、うちさんね12弦ギターなんですね、うん、なかなかね12弦ギターを弾きこなしてる人っていうのはねいないと思うんですけど、あの知ってるよ、他弾いてる人いますよってご存知の方いらっしゃいませんか。
ね、大体いないんですね、きっとね。だから、あの、だから私はあの無形文化祭で言ってるんです。貴重な存在。これだけね、弾きこなしてはるということで。まあ、チェンバラの音に聞こえるので、チェンバロみたいにとこう言ってね。はい。チャンバラじゃなくて、チェンバラ、チェンバラって言いますけどね。はい。チャンバラじゃなくて。失礼しました。そしたら3曲目の窓ガラスをやってみたいと思います。あ、ちょっとね、今日はお天気悪いですからね、楽器にもちょっとは影響してると思うんですけど、もう12弦ですからね、あの6弦より倍かかるんですよ。それくらい。もう大変な、本当に。あのなんか弦の張り替えもかなりね、時間かけてやってはるっていうことでね、はい、しかも重たいんですね、すごい、6弦に比べて、かなり、はい、よろしいでしょうか、はい、お願いします。すまなそうに話す、あいつから見せられた彼女というのがつまらない女でと辛そうに話す。知ってるよと私は笑ってみせる。それよりも雨雲が気にかかる無理で私は窓ガラスで涙止める。振られても振られても仕方ないけれど、そんなに嫌わなくていいじゃないの。気を抜いて友達はつい喋りすぎる。あの人が街を出るわけまでも喋る。私とすれ違うと不愉快になると、知らなくていいことを教えすぎる。それよりも雨雲が気にかかる私は窓のガラスで涙止める。振られても振られても仕方ないけれど、そんなに嫌わなくていいじゃないの。私は窓のガラスで涙止める。振られても振られても仕方ないけれど、そんなに嫌わなくていいじゃないの。
次の曲はちょっと長めの曲で、まあ、重き2を置いてというあまりね知られていない曲なんですけど、割となんか雑誌なんかで好きな曲の中のランクインされていて、好きな人が好きという曲なんですけどね。まあ話変わるんですけど、4月に、大阪のフェスティバルホールで中島みゆきさんのコンサートがありましてね、行ってきたんですね。うちさんもね、行ってきてね、もうもう年やしね、72歳なんですね。でもうちょっとね、高齢化やし、もう最後ぐらいかなと思って行きたくて、二人ともファンクラブにちょっと入会して、そのためにそうなんですか。二人とも当たりました。入ってなかったよね。潜りだったんですよ。ね、今から遅いですね。しかもおこんさんとのために入るなんて、ね、ちょっとそういう、まあでもラッキーで2人とも大当たりしましてね。で2回行かせてもらって、2回目の方がすごくね席がよくあって、1回目で3回やったんでね、フェスティバルホールでね、もう双眼鏡で見るような感じでね、2回目は2階の一番目の前の席やったんでね。素晴らしかったですね。全然衰えてなくて、精力的にこうねやってはって、もう本当にね行ってよかったなと思って、ますますパワーアップっていうか、されてるなと思って、まだだからコンサートまでね見せていただく、聞かせていただく機会ありかなという感じで、本当にね。で土曜日ね、ちょっと話ね、あれですけど、プロジェクト X でね、始まったじゃないですか、NHK の。で、地上の星がね、最初こうかかると思うんですけど、今回の新地上の星ってね、なってて、あれがね、一つ音が上がってるんですよ。中島みゆきさんのキーが、もう一つ上がったキーで歌ってますよ。っていうのでね、年齢がいっとるんですよ。本当にね、もう一つ上手のキーで歌ってます、ね。あまりないことですけどね、さすがです、はい、ということで、まあ、私の大好きな曲で重きにを置いてを聴いてください。
ひらの傷口を握るのが精一杯、愛を拾う余裕もなく、泥を拾う余裕もなく、ひび割れた唇は噛み締めるのが精一杯、過去を語る余裕もなく、ありがとうございます、最後の曲になりました、その前にですね、まあ、今日ね、なんかあのスチェンサーの方々 の、 あの猫ちゃんのね話題がちょっとね入ってましたね。まあ2人ともあのお家に猫を飼ってましてね、うちさんのところの猫ちゃんはもう長寿でいらっしゃいました。今年でね、23ぐらい、ちょっと去年、ね、脳梗塞でね、あの介護してます。おしっことかね、あのなんかこう一緒にこうやってあげるので、それちょっとサイクルであの面倒見てるよね、やってあげるんですけどね、まあ、あのこう食べてくれたらね、嬉しいっていうかね、もう食欲がなかったら分かんないと、というのをやっております。お疲れ様でございます、ね、毎日毎日ですからね。まあ、あのうちとこもね、あの一人暮らしなんですね。で、ちょっと寂しいなと思ってずっと猫飼ってて、で2年前にね、18歳ぐらいでもうちょっと死んでしまったんですね、老衰みたいな感じで。ですごくペットロスになりかけたところ、ちょっとあの浜辺の方にあの釣り具屋さんがあって、そこで半野良猫
の猫がぎょうさんおって、で子猫産んだのでって言って見に行って2匹連れ帰ってきたんですけどね、1匹は桜猫でね、メスの見て猫ちゃんなんですけどね、あの子猫の時からずっと、の育ってて2歳になってるんですけどね。で、それとは別に、もう1匹ね、なんかその家のあたりをうろうろしてた子猫がおって、それも真白っていうか白猫っていうかちょっと模様が入ってるんですけどね、ちょっと黄土色の白猫がうろうろしてて、で、まあ、ちょっとうちの家にちょっと入ってきてね、その先にいる猫が呼び込んだんですよ、こう面倒見のいい猫やからで、もうちょっとご飯とかあげてたらもうね、家に入ってくるようになって、それもシャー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 ずっと言ってたんですけどね、シャーとか言って、それでもご飯をちゃんと食べて、でもまあうち の子供になってもらって3匹今ね、もうだからそれが1歳やから2歳と1歳のね、でも自分の年考えたらね、あと20年生きとかないといけないなっていうことでね、私今年後期なんですね、だからあとほんまに90歳まで頑張って生きないとね、いかないので、もうちょっと気合い入って、なんでこんなんがったんかなってアホやなとか思いながら、あでもね、やっぱりちょっと見捨てておけなかったんです、その3匹目の猫ちゃんはね、一番懐いてるんですね、その白い色がね、で朝枕元でバッと来て、私の枕の上で寝てるというか、で今日初めてね、名前呼んだらにゃーってね返事してくれたんで、すごい嬉しかったんですけどね、まあ、そういう私の猫の話で今日だから何でもね、バッグでも何でも猫の柄、ね、を選んでしまうんですね、そういう猫好きで、今日は猫好きの方がいらっしゃるなと思って、猫の話をさせてもらいました。まあ、長生きできるようにちょっとね、精進していきたいなと思ってます、はい。ということで、最後ですからね、今日の出演者の、皆様方のね、ご紹介、お名前だけでね、ご紹介させていただきます。はい、そしたらトップバッターのバタヤンさん、ありがとうございました。中さん、ありがとうございました。三番、パンクドッグさん。の猫ちゃんもきっと懐いてくれると思います、はい。4番目、デッドエンドさん、どうもありがとうございました。またよろしくお願いします。そしては最後、ホームに出た曲を聴いてください。ありがとうございました。急ぎなさいと優しい優しい声の駅長が街中に叫ぶ。振り向けば空色の汽車は今ドア閉まりかけて、明かり灯る窓の中では帰り人が笑う。走り出せば間に合うだろう、飾り荷物を振り向けば空色の汽車は今ドアが閉まりかけて、明かり灯る窓の中では帰り人が
ふるさとは走り続けた。ホームの果て叩き続けた。窓ガラスの果て、そして手のひらに残るのは白い煙と乗車券。涙の数、ため息の数、溜まってゆく空色の切符。ギターうっちーさん、ボーカルくみでした。どうもありがとうございました。黄昏はさまよう街に、心は今夜もホームに佇んでいる。中島君でした。ありがとうございました。